大きな口の中も隅々まできれいに。豊橋市自然博物館では毎年この時期に大掃除を行っています。およそ6700万年前に生息していた体長 6.6 メートルもあるエドモントサウルスやティラノサウルスなど複雑で巨大な骨格標本の掃除はまさに骨が折れる作業です。それでも学芸員らは来館者の動員に貢献した恐竜たちに感謝の気持ちを込めてハケで埃を落としたり、猿空の下デッキブラシでこすったりして一体一体丁寧に磨き上げていました。豊橋市自然史博物館の営業は年内は28日までで、新年は2日からです。